Simple Japanese Listening with Meg. こんにちは、Meg です。私のチャンネルでは、いろいろな話を3分または10分します。ぜひ聞いてください。今日はショートストーリー、日本語で物語を読みます。今日の物語は、はなこさんの毎日です。この物語は、jlpt n5 レベルです。このエピソードのクイズがあります。エピソードを聞いてからクイズにチャレンジしてください。はなこさんの毎日。はなこさんは26歳です。日本語の先生です。月曜日から金曜日まで日本語学校で働きます。はなこさんは仕事の日、6時に起きます。そして新聞を読みます。それから学校へ行きます。うちで朝ごはんを食べません。はなこさんは車で学校に行きます。いつも車で朝ごはんを食べます。朝ごはんはサンドイッチとオレンジジュースです。仕事は8時半から5時までです。月曜日と水曜日と木曜日に日本語を教えます。はなこさんは学生が好きです。学生もはなこさんが好きです。火曜日に会議があります。会議の日、はなこさんはとても忙しいです。会議の資料の準備をします。金曜日は日本語のレッスンの準備をします。長い時間、パソコンを使いますから、とても疲れます。はなこさんはいつも6時に家へ帰ります。そして英語を勉強します。月曜日と水曜日は英語のオンラインレッスンがあります。はなこさんは英語が好きです。8時に晩ご飯を食べます。そしてインターネットで映画を見ます。それから本を読みます。夜11時に寝ます。土曜日と日曜日は休みです。土曜日の朝、公園へ散歩に行きます。日曜日は家にいます。どこも行きません。ありがとうございました。このエピソードのクイズがあります。ぜひクイズにチャレンジしてください。ではまた。